こんにちは、四国メタンです。こんにちは。ついに逮捕済んだもんなのだ。本日のニュースはこちら。ララポート強盗、犯人逮捕。めでたし。19日、ララポート福岡にて中学生4人が襲われた強盗事件にて15歳の少年2人が逮捕されました。ララポート福岡にいた中学生4人に刃物を見せ、首切るぞ金持ちっとるとやと脅した上、足蹴りする暴行を加えた疑いが持たれています。警察は認否及び名前は明らかにしていません。刃物でカツアゲして足蹴りする少年保護法は立派なのだ。認否を明らかにしていない理由は、他にも共犯者がいるかもしれないそうよ。ここから更生して立派な大人になれるかはいささか疑問だけど、犯人は中学3年生だったし、高校への進路は断たれるでしょうね。刃物で脅す人間と同じ学者は厳しいって。以上、保護観察処分は本当に観察されているのかニュースでした。続いてのニュースです。天神暴走タクシードケドケ。25日夜、福岡市中央区にてタクシーが歩行者5人跳ねる事故が発生しました。タクシーが歩行者を何人か跳ねたと目撃者から通報があり、警察が出動。70代が運転するタクシーが女性5人を跳ね、その後電柱に追突して停車。3人と運転手が病院に運ばれましたが、顔や足の打撲の怪我を負いました。若い女の子が顔面に打撲、軽傷でも心の傷が残るのだ。この道は繁華街で最も狭い道だったそうで、運悪く人通りが最も多い金曜日、暴走したタクシーは女性らを背後から跳ねたそうで、かなりの慰謝料が請求されそうね。電柱にぶつかって停車したってことは病気の可能性が高そうだけど、自動車保険は降りるのだ。運転中の病気や急激な体調の悪化は保険の対象内になるれど、医者によるドクターストップを無視して運転した場合は保険適用外になるわ。いくら軽傷とはいえ5人も跳ねているから多額の慰謝料になるでしょうね。細い道を広がって歩く人間は許せない件について、皆さんはどう思いますか？よければコメントください。定期続いては新コーナー、ズンダのズンズンクイズ。この画像はどこ？答えは明日の動画で。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いしますでした。